これさえあればそのキーボード生まれ変わります。ベタートなっておりますが、これどうやって撮るんでしょうかね。本番スタート、よーい、カメラ OK、 音 OK、役者 OK、 よーい、スタート。はい、どうも皆さんこんにちは、監督ラボの監督です。はい、皆さん、キーボードって長く使ってますともうめっちゃくちゃ汚くなりませんか？私監督のキーボードもめっちゃくちゃ汚いです。多分皮脂とかホコリとかカスとかね、いろいろと調べたところめちゃくちゃいい商品があったので購入してみました。カラーコーラルユニバースダストクリーナー、はい、1,2,3,4,5、5個入ったセット販売で Amazon で購入しました。ちなみにこちらの絵なんですけども、こういう遊び心最高でスライムが中にですね入っております。こういったそのスライムクリーナーって結構種類があります。大きい瓶に入ったやつもあるんですけども、あれで使っちゃったら戻すの汚いじゃないですか。というわけでこういった小パックに入ったものを今回買ってみました。どういったものに使えるかというわけですけど、まあ、これですね、もうキーボードに使えます。汚いと思うところに、こいつをビタッとつけて、3から5秒ゆっくりと剥がす。これだけで、綺麗になると言われておりますが、まさに魔法です。果たして、本当なのでしょうか？実践です。サイトにはですね、キーボードの他に、車内設備、カメラ、プリンター、電話、電卓、スピーカー、エアコン、テレビ、多種多様なものにですね、このクリーナー使える。そうです。はい。で、この製品はですね、安全無毒なもので作られておりますので、安心して使うことができます。なんと甘い香りがするそうで、肌への刺激もないということですね。もうこのスライムでもうパッと綺麗にできれば最高じゃないですか。というわけで、スライムクリーナー試してみたいと思います。ジュルって出てこないかな？大丈夫かな？ちょっと食べ物じゃない、食べ物じゃないから、あなるほど、ふうふう、ベチャーとなっておりますが、これどうやって取るんでしょうかね。取れる、あーでもゆっくりですけども落ちてくるのか、うわー、おお、あータイムや、うわおおおお、全部出して、これくらいのスライム、まずこちらをですキーボードにやってみたいと思います。まずは今使ってますキーボードこちらでーす。こう見ると汚くはないと思うんですけども、あーやってるね。まあ、よーく見るとやっぱ綺麗とは言い難いですよね。うわー、ここ汚いね。まずはこちらのホコリを落とします。ホコリは見えないのですが、髪の毛とかも実は入っていたというわけですね。こちらでーす。ダメだってだから、ここね、ぐちゃぐちゃぐちゃ、はい、ダメだぞ。ちょっと待って、ちょではちょっと剥がしますね。おー、まあ元がちょっと汚いってのもあるんですけども、まあ こことかこれ相当汚いよ。じゃあ剥がします。じゃらーん、おー、スライムも結構ゴミ吸収してますね。3分ぐらいやったんですけども、ご覧ください。はいはいはい、あとこのね、隙間の部分とかね、おー、いかがでしょうか。キーボードに関してはかなりですね、これ綺麗になりますね。大満足です。では次行きましょう。はい、ではですね、リモコンを見ていきたいと思います。こちらですね、スピーカーですね。あー、手垢というか、なんていうか、あー汚いね。まあ、この辺は多分取れないと思うけども、やってみましょう。お、まあ、もともと汚い部分に関してはまあしゃあないと思うんですけど、はい、で次がリモコン、テレビのね、あー汚いですね。先端の部分も意外とね、はい、おお、3から5秒なんですよね。おお、結構綺麗になりました。いかがでしょうか。うん、綺麗綺麗。照明機材のやつですね。でもこれ使ってないんで、もうホコリがすごいんですよ。これは多分ティッシュで取れるんですけども、あえてこいつでやりますね。はい、おお、はい、おお、綺麗。あ、いいですね。綺麗なリモコンになりました。はい、というわけでリモコン綺麗になりました。ちょっとゴミ持ってこないね。はい、で急遽なんですが、結構汚いのが見つかりまして、はい、こちらプレイステーション4、どこが汚いのかと言いますと、こちらですね、 USB の差し込み口を見てください。まあ、この辺の隙間とかね。じゃあちょっとやってみたいと思います。やばい、ちょっと見てください。
ピンチです。スライムが埋め込まれましたので、ちょっと爪楊枝で汚いゴミとともに綺麗になりましたね。取れない部分もあるのですが、特にこっち次裏側ですね。はい、こんな感じです。ではどこまで綺麗になるのでしょうか。かなり綺麗になったと思います。以上です。スライムクリーナー掃除してきました。なんやかんやでやりましたところ、テレビの画面とかとパソコンの裏回りとか、そのコンセント周りもやりまして、こんな感じになりました。はい、これぐらい。じゃあダメだ。こちらですね、5パックセットですので、あと4つありますんで、また汚くなってきたら開けて使っていきたいと思います。こういう小パックいいよね。あまり長い時間やり続けると取るのが、ね、結構大変なので、3から5秒ぐらい経ったらもうすぐ離さないとスライムくっつくんで、そこは気をつけてください。まあ、それ以外に関してはスライムクリーナーほんとマジでおすすめです。この監督ラボではですね、おすすめの商品、映画やガジェットなどをですね紹介している YouTube チャンネルとなります。独断と偏見があるんですが、これはぜひ皆さんに共有したいというものをですね中心に出しておりますので、興味がある方はぜひご覧ください。もしよろしければチャンネル登録、いいね並びにコメントもお気軽に全部見させていただいております。次の動画で会いましょう。あはい、というわけでですね、こちら、パッケージが簡単に説明して、はい、かでは簡単にご案内。スライムを軽く押しのけ、掃除する肌への刺激、この